か新百合ヶ丘の駅前もなんか出店してるみたい、いろいろ。新百合ヶ丘も町田だったっけ。町田市のあれも分かんない。だってほらなんかやってる、新百合駅前でほら。あ、違う、町田市のものが出店してるだけが新百合ヶ丘ね。
左行ったことあるよ。何だっけ、何かで左行ったの。久々にピーなんてなったからびっくりした。なんだっけ、なんか降りて行ってやるんだけど、なんかの様子覚えてない。山だったっけ、覚えてる。レミーにあるけど、あそこの入る、そう、山田電機って全然復帰しねえんだよ。一回も入ったことないんだけど、山田電機あったんだって今初めて知ったぐらいの衝撃を一人受けたんだけど、そんなに期待していく子供なんだよ。曲がってるってことは
で2回確認した後、今度自分の目視でしっかり首を後ろ見て確認して、ポンちゃん好み的な子なの、もうアンデスだなって、確かに悪そうな雰囲気の兄さんが運転。